お前はな、一本ずつにしろ。上で落としたらどうすんのお前。横着するな。俺らと同じことはできねえんだから、お前。まだ。もうちょい、もうちょい。赤っ。うん。お前はな、一本ずつにしろ。落とすんだから。慣れてねえのにそうやって2本持ってたってお前落とすじゃん。上で落としたらどうすんのお前。俺ですらお前一本ずつだぞ。締め取るときはなんて。横着するな。俺らと同じことはできねえんだからお前。まだ。